それでは分科会を再開いたします。休憩前に引き続きまして質疑を行いたいと思います。それでは大津委員どうぞ。児童喫煙防止対策の推進についての質問をさせていただきます。まず今回の、補正、予算で、7割ほどの飲食店の回答がなかったということで、改めて、アンケートに答えていただくということなんですが、先ほど、委託で、行いますという話なんですが、そうは言っても計算すると1万件以上がまだアンケートが返ってきていないという状況だと思いますので、工数としてはかなりかかるのかなと。でこれいつぐらいまでに終えて、いつぐらいまでに、集計をして、いつぐらいまでに、このアンケートの結果を踏まえた、方針等々を出していくのかという、この辺のスケジュールを教えていただきたいと思います。中央担当部長。はい、補正予算の枠組みの中では、今年度中に、結論をできるだけ早期ですけれどもに得て、対応策についても考えてまいりたいと思っております。大津委員。はい、分かりました。続いて自治調査の完了したところに、規制内容の周知をしていくということで、リーフレットによる周知ということなんですが、これは370万ぐらいなので、リーフレットの印刷代が入っていると思うんですけど、それ以外にどういったことを具体的にしていくのかということを教えていただきたいと思います。中条担当部長。はい、リーフレットの作成費用が主なもので本当にございます。で送付とか郵送代もそこに含まれているというのが実態でございます。でその中で、法の内容ですねをしっかりとお伝えすることによって、対応を早めにしていただきたいというふうに思っております。大津委員。はい、今回、先ほどの議論でもありましたが、他都市では、どちらかというと上乗せの条例を検討したりとかする中で、京都市としては、ここの周知の部分を力を入れてやるんだというような方針だったと思うんですが、今の話だとリーフレットつって配るだけということであれば、どこに工夫があるのかなというところが疑問なんですが、改めてお願いします。中央担当部長。はい、リーフレットにつきましては配るということになっております。ただ飲食店における、徹底した実態調査の中で残り7割 の、 比較的、早くお答えいただくところは、意識高く持っていただいている可能性があるかと思いますが、少しまだそこまで思いが至っていない、迷っていらっしゃるという方につきましては、その情報提供の中で直接お電話をかけたり訪問したりすることになりますので、直接対応方法について相談に乗らせていただいたりということもできるかと思っております。大津委員。それは先ほどの、アンケートの残りの回収とともに同時に行っていくということでよろしいですかね。分かりました。多分アンケートに回答してくださっているところは当然しっかり対応してくださると思うんですけど、残りの7割の方がしっかり対応してくださるかというのがもちろんキーになってくると思ってまして、これが少数派ならいいんですけど、7割ということは非常に大きい数字で、それを委託先ということで、どの程度京都市の方針を徹底してやってくれるかというところも含めてなんですが、周知に力を入れるというのはやっぱちょっと弱いんではないかなと思ってまして、どうやったらこう全店舗に周知ができるかというのをもう少し考えていただいた方がいいんではないかなというふうに思います。この辺は今後引き続きですんで、継続してやっていただいたらと思うんですが、私としてはやはり、今回のちょっと国の規制内容はちょっと弱いなという思いがあってですね、以前からそういう話をさせていただいてたんですが、周知に力を入れるでこれだけだとちょっと説明不足だなと思いますので、ここは改めて今ご回答難しいと思いますので、このアンケート結果の集計までにはぜひ、こうやってやるから他都市より周知ができるんだというところを、示していただきたいなというふうに思います。で続いて同じく、アンケートで把握は多分難しいのかなと、代わりに、会廃業の手続きとかで分かるのかもしれないんですが、全国的にはこの例外措置の小規模飲食店というのは3割強が5年の中で、店としてはなくなって新しい店が入ってくるので、既存店舗というのは減っていくんですよということで、全国的に言われていて、そうなると当然規制対象がどんどん広がっていくというのが大前提になっているんですが、この京都市で の、 その開廃業といいますか入れ替わりの率というのは把握する方法があるのかというのと、把握今しているのかというところを教えてください。
中条担当部長。はい、飲食店 の廃業とか、新規許可につきましては、所管部署の方から少し情報を得ておりまして、飲食店の廃業数が年間900件ぐらいと、新規許可数が2700件ぐらいというふうに聞いております。ですので、新規 の出店が多いですので、新たな飲食店には経過措置も適用できませんので、禁煙 の取り組みが進むかとは考えております。大津委員。はい、これもできれば調べてほしいという内容なんですが、開廃業が繰り返される中で、既存の店舗でずっと長くやっている老舗も含めて、経営がうまくいっているところは長く当然経営をされていくと。そうすると例外措置の対象になる既存店舗がなかなか減らないというのも、タバコの面でいうと減らないという意味では進まないと思うんです。で、これ開廃業の数だけやと当然新規参入してきたところはどんどん変わっても進まないわけでして、既存店舗がいかにこう、減っていくかというのはタバコの観点からすると大事だと思うんですね。経済的な意味では当然存続してもらった方がいいんですが、そういう意味で最終的に京都市にどれぐらいの例外の店舗が残るかというのをやはり把握していただく必要があるかなと思うんですが、そのあたりはどうでしょうか。中条担当部長。はい、これが最終的にと言いますのは、おそらく今回の実態調査、電源飲食店につきましては調査いたしますので、その中で、経過措置を選択するというところははっきりと出てまいります。大津委員。で、その経過措置を選択したところが入れ替わるので減っていくだろうという前提だと思うんですね。これがこの5年のうちなのか3年のうちなのか、結局京都市の中でどれぐらいの店舗で例外になるのかということを、把握していただきたいな。これ多分都市特性出ると思うんです。で、東京や千葉も昨日か一昨日条例が提案可決されておりましたけど、それであまりにも例外が多いのでやっぱ上乗せ規制をしようということで、やってると思うんですが、そういう意味では京都市のその実態として、例外の店舗がどのように推移していくというのは非常に大事な指標だと思いますので、これはぜひ把握していただきたいなと。そして把握する方法をどう考えるかというのはちょっと検討していただきたいんですけど、その数字を抑えないと、結局京都市の中でその受動喫煙を防ぐといいますか、その抜け穴になってしまっている例外の状況がどの程度かというのは、この法律の推進にあたって非常に大事なことだと思いますので、その辺検討いただきたいと思うんですが、どうでしょうか。中条担当部長。はい、実態につきましては経過措置を選択される飲食店につきましては把握はできます。年度末をめどにということですが、それともう一つですが、この経過措置っていうのは本当に、次法律で別に定める期間までの間ということになっておりまして、永遠に続くわけではないんです。この時期はまだ明確にはなっておりませんが、なので経過措置を選択された飲食店につきましても、いつかの段階でどうするかということもお考えいただくという時間にはなるかと思います。大津委員。はい、当然その話は知ってるんですけど、この、国会での今回の法案が通る、なんていうんですかね、こう経緯を見てると、本当にそれが早期に来るのかなというと、不透明な部分が大きいと思いますので、京都市としては時期が定まればいいんですけど、定まってない状況では、できるだけ早くどういう状況にするかというのは市独自で考えていただくことかなというふうに思います。で、国との関わりで先ほどから政省令の話でまだ詳しいのは出てないんですということで、詳細な設計が政省令に委ねられているということで、これに関してはそのいつ提示されるとかということも含めて、今何も情報が降りてきてないという状況なんでしょうか。中条担当部長。はい、今、いついつっていうことは情報として降りておりません。だいたい6ヶ月以内には通知があるのかなっていうふうに思っているところでございます。大津委員。はい、わかりました。おそらくその100平米の定義であったりとか、その根幹に当たるところが、これは当然国から情報降りてこないとできないとは思うんですが、このあたりがそのアンケート の、内容の把握に、影響がないというと、つまりその政令省令が降りてきたときに
もう少し状況を把握しとけばよかったということが、アンケートで出てくると心配だなと思ってまして、その辺は特に影響がないということでよろしいですかね。中条担当部長。はい、今後の方針についてお聞きする中で、細かい規定はあるかとは思いますが、まずは細かい規定よりもやはり大きな方針をお伺いするということでアンケートしておりますし、それをもとに今後の指導も進めていくことができると思います。大津委員。分かりました。あとその京都市のタバコ対策として、長いことやってきました京都市タバコ指針第2次というのが、昨年度末で、終わっているかと思います。でこれおそらく、この国の状況もあって、第3次が即時に作られず今空白の状況かなと思うんですが、これは今後どうなっていくんでしょうか。中央担当部長。はい、第3次のプランというよりも健康長寿笑顔の街京都推進プランの中に分野別のプランとしてもう組み込む形にしております。継続して受動喫煙もしくは禁煙の推進については取り組んでまいります。大津委員。第2次が昨年の3月に終わって、これの総括が必要かなと思っておりまして、数字的には多分未達成のものも多くあるんではないかなと思ってまして、この辺の総括はすでにされてるんでしょうか。中条担当部長。はい、数字的に到達してないものもたくさんございます。例えば妊婦の喫煙率をゼロというふうにしておりますが、ゼロを目指して最大限は減少していくというつもりでもちろんゼロというふうにしておりますが、それももちろん達成はできておりません。そのようなことも手につきましても引き続き実施してまいります。大津委員。はい、引き続きは当然実施していただきたいんですけど、その前回のその計画の振り返りといいますか、結果はこうだったということと、取り組みの中で何が足りなかったのかということをやはり振り返る必要があると思ってまして、その辺をある程度議論しているんであれば資料としていただきたいなと思うんですが、いかがでしょうか。中条担当部長。はい、少しその、総合的に検討しておりますので、そのプランの抜き出した部分について少しどういうふうに表現すれば一番こうプランとセットで見ていただけるかっていうのを考えて出させていただきます。大津委員。はい、わかりました。ただそれはお願いしたいと思います。あと余談じゃないんですけど、先ほど私立病院の件がちょっと中野委員からありまして、私ちょっと地元学区ですので目の前をいつも通るんですが、本当に路上喫煙されている方が非常に多くてですね、僕もある種ちょっと仕方ないんかなと思って見てたんですが、確かに質問を聞いてるとちょっと問題意識も持ってきまして、そもそも、ちょっと管轄違いますけど、路上喫煙自体も過料がなくても全市的に、本来であればしてはいけないということになっていると思うんですが、このあたり文化市民局との連動であったりとか連携というのはどのように捉えているんでしょうか。中条担当部長。はい、文化市民局の路上喫煙に対する対応ですね、これについても個々のご相談の内容によりまして、どちらがより対応したらいいのかということを常に一つ一つの相談につきましても、連携をしまして、調整をしながら相談を受けております。対応もさせていただいているところです。お次。はい、なかなか管轄があるので難しいところもあると思うんですが、私の感覚でやっぱ過料がかかる地域以外は吸ってもいいんだと思っている知らない市民の方が非常に多いというふうに感じておりまして、この辺の周知も、文化市民局と一緒にぜひしていただきたいなというふうに思います。以上で終わります。先ほど大津委員からの要求のありました、第2次プランの総括ですね、この資料関する資料について理事者提出できますでしょうか。もう一度確認です。中条担当部長。今まとまったすぐ提出できるものがございませんので、少しその辺を調整しまして提出させていただきます。提出できるということなので、委員会資料としての提出を求めることにご異議ございませんか。ご異議ありませんので提出を求めることにいたします。次に森川委員、どうぞ。
はい、私もですね、受動喫煙、望まない喫煙をですね、やっぱりなくしていくということは必要なことであり、まあ、今回国がですね、受動喫煙を防止するということで法律を、まあ、作られたということは私はしかるべきであり、でそれをまあ所管として徹底するためにも、まあ、実態把握に努めるということです。もちろんこれには賛成です。ただ私はまあ、少しお伺いしたいのは、全体的に見ればですね、喫煙によるその被害であるとか、自身が吸っている方も含めてですけど、健康を害するという認識はですね、非常に広がっていると。で全体的に見れば、私は喫煙率というのは低下していると思っています。で把握しておられるのであれば、ぜひお伺いしたいんですが、先ほど京都に上乗せ規制を求める声というのもありましたが、そもそも喫煙率について京都は全国的に非常に高いというのがあるのか、まあ、分かれば今医療機関が多いですから、まあ、これは私の感覚ですけど、随分と吸われる方が減ってきたなと。で特に女性も妊娠ということがありますから、非常に減ってきたという認識があるんですね。で、まあ、その京都が置かれている現状ですね、喫煙率についてお伺いしたいということが1点です。でそれと確かに望まない受動喫煙を防止するということで急がないといけないという意見もありましたが、私はスケジュールとかですね、まあ、法律ですから徹底するというのは大事なんですが、それは実は私王道ではなくて、吸うことがもう健康被害をもたらしますよという、やはり私は周知が必要で、もともと吸わない人がいればですね、受動喫煙の問題なんかは私は起こらないというふうに思いますから。ですのでこの実態把握を、まあ、このすごい私から見れば非常に少額で心配なんですが、括弧回られて、まあ、2万件近くあるということも聞きましたが、リーフレットを作られるのも大事ですけど、それを置いていって終わりじゃなくて、まあ、健康被害について特にですね、言っていただくと。であともう一つ具体的に言いますと、意外と知らない方がいらっしゃるなと思うんですけど、ホームページでもいわゆる広告ですね、店の宣伝に、宣伝物についてもこの店はタバコは吸えない、吸えるというのを表示する義務があるというふうに私聞いてるんですが、ホームページの更新なんかでしたら割と手早くできるんで、そうしたことも、にも力点を置いて、やはりあまりスケジュールにこう追われるということですね、とらわれることなく、一件一件大事にこう理解を求めていく活動をですね、ぜひお願いしたいと思いますが、いかがでしょうか。中央担当部長。まず1点目 の成人の喫煙率についてでございます。これは成人の喫煙率、京都市の喫煙率が 17.8、 20歳以上 の成人のということになります。で国が 19.8% ということで、いい水準ではあるかと思っております。で健康被害につきましては、議員おっしゃる通り、やはりまずはご自身も喫煙ということで、健康上やっぱり不利を得る不利益な状況にあるわけですから、まあ、受動喫煙の前にまず禁煙していただくということも非常に大きなことだというふうに、卒煙とか禁煙というふうの大きなことかと思っております。で、ホームページにつきましては、ホームページの、この、ホームページで必ずその、喫煙状況を明らかにしなくちゃいけないのか、ちょっとその微妙なとこ、微妙なとこというか、営業について広告宣伝の際、喫煙目的施設設置等である旨を明らかにしなければならないというふうになっておりまして、これも喫煙目的施設だとか指定タバコだとか既存特定飲食提供施設につきましては、こういう表現で営業について広告宣伝の際というふうになっております。まあ、ホームページも含まれるとは思いますが、それは、まあ、法律が施行されるときにははっきりとされると思います。森川委員。
はい、喫煙率を、まあ、京都は割といい成績をということで、まあまあ、その中には皆さんの まあ、お取り組みということがあると思います。この 17.8% と全国平均では 19.8 ですか、20% 弱、京都は 17.8 であると、まあ、これがゼロになればですね、まあ、観光客の、まで含めているかどうか、微妙な問題があると思いますけど、やはり喫煙を減らしていくことが、まあ、私は一挙両得というか、まあ、王道であると思いますから、そうした取り組みについて特に皆さんの局では周知をしっかりとこの実態把握に合わせて周知をしていただくということでお願いしたいと思います。まあ、とは言っても受動喫煙望まない喫煙をまずはなくすということは大事ですから私は国の法規制は大事だと。ただ京都市については別途これは他の委員もありましたが路上喫煙国の方では、まあ、屋内に集中した議論をこうされてますが、やはりいろんな例を用いられましたが、屋外で吸えないんだったらという問題が、これはもう私も非常にそういう喫煙歴がありますからよくわかります。そういう喫煙されている方はじゃあ屋外だったらいいんだというような誤った認識も、これはやっぱり周知をしていただかないと、現在のその、まあ、条例もありますから、この運用も含めてしっかりやっていただくと。で大臣おっしゃったように過料という問題もありますけど、その、まあ、タバコ吸う方はですね、タバコがもういくら上がっても吸うっていう問題もありますから、過料という問題もありますけど、京都市全域はタバコが吸えないんですということをですね、保健福祉局と文化市民局で、これ私も消防団やってて思ったんですけど、パトロールでですね、ポイ捨て禁止って言うんですね。まさに文化市民局も、まあ、あるいは環境局も所管になってくると思うんですけど、ゴミですと、で消防であれば、失火の原因になりますというアプローチなんですけども、やっぱり連携していただいて、とにもかくにもその京都市 の屋外でタバコは吸えないんですと、路上では吸えないんですということをやっぱり周知していただく工夫が必要であると私は思いますが、いかがでしょうか。各局と連携して、京都市全域では路上では吸えないということの周知をしっかりしていただく必要があると思うんですが、いかがでしょうか。中条担当部長。はい、路上での喫煙につきましては、京都はもちろん京都にお住まいの皆様と、それから観光で来られる方もいらっしゃいます、外国からのお客さんもいらっしゃいまして、多言語でやっぱり発信しているというような実際もの取り組みもございます。でその周知につきましては、私どもも非常に大切だと思っておりますので、協調してやっていけるところについては一緒にやっていって、で私どもが、まあ、保険というところでしっかりやらなくちゃいけないところは、また私どもでしっかりとやっていきたいと思っております。森川委員。まあ、やってくれって言ってこう具体的なことを一つも示さずにというのも心苦しいんで申し上げたいんですが、これ路上喫煙は大変危険ですと、京都では路上喫煙はご遠慮くださいってなってますね。このご遠慮っていうのもどうかと思いますし、過料徴収区域について明示されてるんですけど、もう本当これだけ見ればですね、都合のいい喫煙者はですね、これ以外だったら吸えるんだっていう、やっぱりこれ誤解を大きく招くと思うんですね。でしかもこれ健康についてそれほどというか、このものについては健康について書かれてないんです。ですんで、やっぱりこういう、 もう具体的なことを言うんであれば、やはりこういうポスター一つにしても、やはりまあ、集約なのかどうか分かりませんが、健康というアプローチで、まずはそのご自身で健康を考えていただいて、もう吸わないというような、やっぱり周知の方法もね、必要やないかなと思いますが、いかがでしょうか。中条担当部長。京都市路上喫煙等の禁止等に関する条例の中では、しっかりと、健康への影響の抑制を図りというようなことも目的の中に書かれております。そこも含めまして、また必要な連携を取っていきたいと思います。森川委員。まあ、タバコにもその健康害しますって、結構それを見ると非常にショッキングな、まあ、記載がタバコにもされるようになってですね、まあ、これも、まあ、その効果は私が断定的に言うわけにはいきませんけど、もうタバコは健康を害しますというようなね、ポスターの方がね、いいのかどうかというところも十分ちょっと見極めていただいて、
まずは喫煙者を減らしていくということについても、保健福祉局ですから注力していただきたいということを申し上げまして終わります、はい。次に井上委員どうぞ。地域再犯防止推進モデル事業についてなんですが、まあ、再犯防止っていうと なんかどういうのかね、このあんたらは再犯する恐れがあるさかいにそれ防ぐためだっていうそういうニュアンスが感じられてね、僕はちょっと嫌なんだけど、むしろ生活真面目に反省してる方については積極的に生活の支援していくということだろうかと思うんだけど、さっき山口委員の質問の中でですね、なぜ若年女性に限るのかと、で若草プロジェクトということでありましたけれども、僕はこういう支援の団体があるなしに関わらずですね、若年女性に限らない幅広い対象設定がいるんじゃないかと、でもし、若年女性以外の方を支援する団体がなければ、それは作る方向でというか対応する方向で考えるべきことであってね、たまたま若草さんが頑張っていらっしゃるから若年女性に限るというのはちょっと順序が逆じゃないかなという印象を、まあ、僕の受け取り方が間違っているのかもしれないけれども、やり取りで感じましたので、全般的な対象を設定すべきだと、合わせて若年女性等の等というのは何を指すのかですね、これも合わせてお答えいただきたいと思います。安倍部長。まず再犯という部分でございますけど、まあ、問題意識としてはですね、今回再犯防止の推進法ができましたのが、いわゆる刑事犯の認知件数そのものはですね、14人をピークに下がり続けてまして、28年の認知件数で申し上げますと全国で99万6千という形で戦後、まあ、最少という形でございます。一方で再犯される方の率がですね、28年度が 48.7%、まあ、5割に近いというような形で、それは逆に平成8年以降上がり続けているという状況にある中で、再犯されている方に対しての先生おっしゃったように社会復帰をいかに支援していくかということが非常に大事なことでもありますので、まあ、こういった形での取り組みがなされているものというふうに認識をしているところでございます。それから先生ご指摘の通り、今回若草プロジェクトさんもありますので、若年女性と、まあ、その党の中にはそれ以外の方も含めて入ってくる場合があるかと思うんですけど、まあ、若年女性を中心にということで党という形でさせていただいておりますが、当然それに限った支援ということでは当然ありえないというふうに私も思っております。先ほど申し上げましたとおり、モデル事業3年間ということでございますので、今年度は補正予算が可決されましたら、若年女性の方を中心にしたモデル事業をやっていきたいというふうに思っておりますが、次年度以降ですね、それ以外の対象者の方にもですね、いわゆるモデル事業の拡充をしてですね、しっかりと支援ができるような形を取っていきたいと思っております。まあ、一方で一般の部分につきましては、地域定着支援センターというような形で既に支援を行っているところもございますし、日々にはですね、福祉事務所がいろんな形で相談にも受けているということでもございますので、まあ、そういったことも含めてですね、全体的な検討してまいりたいというふうに考えております。井上委員。ヒアリングをはじめとした実態調査ということなんだけども、僕は一般に調査する場合に、その平場でね、とにかくその明らかにこれこれを明らかにするために、これこれっていうか、それ要するに明らかにするために平場で白紙でアンケートを取るとか調査するとかっていうんじゃなくて、予断はもちろん禁物だけども、予測をするというか、何を明らかにするためにアンケートを取るんだと、どういうことを浮き彫りにしたいために調査するんだっていう一定の問題意識っていうのがね、それなりなければ、アンケートするにしたってどんな項目を書いたらいいのかっていうことになってこようかと思うんです。そういう意味では前提的な現状分析であるとかですね、問題意識であるとかいうのが調査の前にね、一定やっぱり必要なんじゃないかというふうに考えた場合、そのことについてはどんなふうに考えていらっしゃるかと、まあ、私はもう結論から言って、このやっぱり衣食住をね、当面どうするかと、まあ、先ほどご質問もありましたけれども、まずそこのところの保障というか応援を胃の一番で考えるべきだっていう気がしてるんだけども、そのためにこそ何が必要かっていうことをね、いう気はするんだけど、そのあたりの問題意識についてお聞きしたい。安倍部長。
今回につきましては、まあ、ヒアリングという形でございますけれども、いわゆる、まあ、若草プロジェクトの中にですね、まあ、調査チームを設けて実施をしてまいりたいと思っておりまして、先ほど の議員 の中でも質疑の中で答弁申し上げましたが、調査チームの中にはですね、いわゆる犯罪に関わっているような専門の、まあ、学識経験者等を中心にした調査チームを作ります。その意味で実際のヒアリングの場面につきましては、ある意味面接方式になろうかと思ってまして、その中で先生がご指摘になったような形での、まあ、いわゆる犯罪に至った背景とか要因とかさまざまあろうかと思います。それは当然いろんな形で想定できるかと思うんですけども、その中で社会復帰をするためにどういうふうな支援が必要であったのか、もしくはこういう支援があったから助かったというようなこともあろうかと思います。そういうものを想定して調査項目等を私のもとも議論をさせていただいて、しっかりとしたヒアリングを行ってまいりたいというふうに思っております。それからモデル事業の中では実際にその支援計画を作って、モデル支援をしてまいりたいというふうに思っておりますが、先生ご指摘の通り、就労の問題、住まいの問題、それから再犯の中には65歳以上の高齢者の方がかなり多いふうに言われております。そういう中ではさまざまないわゆる保健福祉サービスというんでしょうか、いうようなことの適用等も含めた対応が必要になってもあるかというふうに思っておりますので、そういったことをしっかり支援していくような計画を作って、その効果を検証していきたい、そのように考えているところでございます。井上委員。まあ、法務省の、ね、保護観察の方面でも出所後の、まあ、一定期間 の入所の支援施設もあろうかと思いますし、まあ、本市でも僕なんかがよく相談行くのは緊急一時宿泊施設なんだけども、特に緊急一時の場合、この、まあ、やっぱり男性が中心だっていうのでですね、まあ、必要に応じて女性枠も拡大が必要だと思うんだけど、いずれにしてもね、今相部屋でね、このプライバシーの確保っていうか、特にまあ男性なんかの場合トラブルが起こったりする場合もあったりすると、だからプライバシーの確保っていうことと、それからまあ、宿泊と食事については何とか手当ができたとしてもですね、まあ、ちょっとまあ夏場で缶コーヒー1本でも買おうかっていう、そのお金にもこと書くと、まあ、こういうことについての日常生活品費というか用品というかですね、このあたりについてもぜひ改善型をお願いをしたいと思うわけですけども、このあたりいかがでしょうか。安倍部長。先生ご指摘の通り、まあ、市内4カ所の更生保護施設がございまして、その期間につきましては6ヶ月ということと、それから本人が同意といいますか、がなければ利用できないということもございますので、私ども日々の係りとしては、そういうふうな居住先がない方がですね、福祉事務所の方に相談に来られて、それで緊急一時宿泊施設を利用される中で、まあ、生活保護の提供を受けながら住まいを探したり就労先を探したりという形の支援になっておるところでございます。確かに緊急宿泊施設につきましては、まあ、相部屋等の関係とかの問題もありますし、中保護所についても現実そういうふうな問題もあるわけでございます。そういった中で今回救護施設なんかにつきましても新たに民間の力を活用してですね、できるだけそういうふうな環境面にも配慮した施設を作ろうというふうにしているところでございます。社会復帰をするためにはさまざまな、まあ、課題がある方に対してですね、個別の対応していかなければいけないということがございますので、そういうふうな環境面にも配慮してですね、支援のあり方について今後とも検討してまいりたいというふうに考えております。井上委員。これで最後にしますけども、まあ私自身の経験から言うと、この出てこられて行くところがすぐにないと、そうするとまあ昔の友達のところへまあ泊まりに寄せてもらわんとしゃあないと、あるいはそうでなくても昔の友達が寄ってきてやね、まあその昔の友達というのがまた誘い寄ると、だから避けたいんだけども、再び再会するとどうしてもまたさっきおっしゃった再犯につながっていく道になりかねないっていうので、まあ、本人さんも嫌がってるっていうか、もう避けたいんだけども行くところがないから仕方がないから付き合ってしまうっていうかね、まあ、こういうことを私自身も経験したりしていることがあるんだけど、まあ、そういう意味ではちょっと単なる住まいっていうことだけにとどまらない、この駆け込み寺的というかですね、そういう配慮というか目もいるんじゃないかなとか思ったりするわけですね、まあ、このあたりについてもちょっとお考えをお聞きして最後にしたいと思います。安倍部長。
現在もさまざまな形で、ホームレス支援施策、生活困窮者支援施策の中でですね、そういうふうな過去に犯罪を犯した方に対する対応を行っているところでございますが、環境面とかサービスの部分とかで、まだまだ課題も当然あろうかというふうに思っております。とりわけ私が今回再犯防止にあたってですね、やはりいわゆる刑務所等のですね、法務省との管轄施設の部分と、それから福祉事務所の福祉事務所の部分と、それから民間でさまざまな保護者さんとかも含めて民間の協力団体もさまざまあるわけでございます。でそれぞれのところが一生懸命やってるということは多分あるんだろうと思うんですけども、そこがうまいことこう有機的に連携できてないがためにですね、どうしても後手後手のこうなんていうんでしょうか、支援になってきてるんではないかというのが私の問題意識でございまして、そういったところをモデル事業等を通じてですね、課題把握をして、どういった支援がいいのか、どういった連携のあり方がいいのかということについてしっかりと考えていきたいというふうに考えております。井上、例えば DV 施設なんかで言えばね、その DV でないとうちは飽きまへんよと、いうのでちょっと狭く限定されたりしちゃってね、ちょっと DV 以外の要素でなんとか宿泊緊急でお願いしたいっていう時にはね、限定されちゃうと、そういうこともあったりするので、ちょっとやっぱりそこら辺柔軟にっていうか横の連携取ってもらってですね、頑張ってもらいたいと、こんなふうに思います。終わります。以上で質疑を通告された方の発言を終了いたしました。これで保健福祉局の審査を終わります。理事はご苦労様でございました。次の子ども若者育み局に対する審査は理事者が入室でき次第始めますので、しばらくそのままお待ち願いたいと思います。それでは子ども若者育み局の審査を行います。理事者、説明願いたいと思います。上田育み創造推進室長、よろしく。失礼いたします。直接して説明の方をお願いいたします。ありがとうございます。それでは平成30年9月補正予算案の子ども若者育み局関係分につきまして、予算特別委員会資料平成30年9月司会補正予算説明資料に基づきご説明させていただきます。今回の子ども若者育み局関係分の補正予算は、大阪府北部地震への対応として倒壊の危険性があるブロック塀について撤去等の対策を進めるため、一般会計で2億9900万円の増額補正を計上するものでございます。1、公共施設ブロック塀の撤去、フェンス等の再設置は、子ども若者育み局が所管する市営保育所、児童館等の公共施設のブロック塀のうち、建築基準法施行令の基準に適合していないなど、倒壊の危険性があるすべてのブロック塀について撤去等の対策を進めてまいります。その第一段階として、全市的にとりわけ危険性が高いと判断されるブロック塀、下の米印にありますように、塀の高さが 2.2 メートルを超えるもの、あるいは塀の高さは 2.2 メートル以下ではあるが控え壁がないものなどの対策を進めるため、5400万円の増額補正を計上するものでございます。2ページ目をご覧ください。2、民間社会福祉施設に対するブロック塀撤去等にかかる補助制度の創設は、子ども若者育み局が所管する保育園、児童館、児童養護施設等の民間社会福祉施設が取り組む危険性があるブロック塀の撤去およびフェンス等の再設置を支援するため、新たな補助制度を創設するものでございます。その第一段階として、公共施設ブロック塀と同様に、とりわけ危険性が高いと判断されるブロック塀の対策を最優先で進めることとし、2億4500万円の増額補正を計上するものでございます。説明は以上でございます。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。それでは質疑のある方の挙手を願います。
はい、結構です。ここで確認のため質疑通告者を読み上げます。道畑委員、井野委員、山本陽子委員、申告漏れの方はおられませんね。はい、それでは道畑委員どうぞ。はい、今回ブロック塀に対する撤去とフェンスなどに設置にする補正が組まれているということなんですけれども、まあ、ハグミ局の、まあ、所管のところで少し聞かせていただきたいなというふうに思っております。まあ、私は今回民間社会福祉施設に対するブロック塀の撤去に関するかかる、補助制度のまあ、それ部分で聞かせていただきたいんですけれども、いただいた資料によりますと保育園が、まあ、133施設のうち、83施設が緊急に今回直すと。でその他の児童福祉施設に関しては、まあ、42施設が、まあ、あったんですけれども、緊急性が22施設というふうに資料の中にこう書かれているんですけれども、まず最初にこの、まあ、補助率を少し教えていただけますか。上田部長。はい、今回の民間社会福祉施設に対するブロック塀の補助制度についてでございますけれども、これを制度の下敷きとして考えておりますのが国の補助メニューを、まあ、参考にして、作っております。その関係で、保育園等の、児童福祉施設は4分の3が補助率なんでございますが、児童館につきましては国の補助メニュー上も3分の2となっておりますので、その同じ率を使わせていただくということで考えております。道畑委員。まあ、保育園に関しては4分の3が出て、まあ、それ以外につきましては3分の2ということなんですけれども、それはルール上仕方ないことなんですか、それともまあ、例えば市が上乗せしたらできるという内容なんですか、そこら辺をもう少し詳しく教えていただけますか。上田部長。あ、市長ごめんなさい。はい、今回の制度に補助制度につきましては、まあ、市で作っている制度でございますので絶対に国の補助メニューと同じでないといけないということではないんですけれども、さまざま財政状況等も踏まえまして検討させていただいた結果、同じ補助率で制度の設計をしたということでございます。道畑委員。でまあまあ、そういう形で、まあ、一定のルールを決めて緊急、まあ、的にやられるということなんですけれども、もう一点この聞かせていただきたいんですけれども、この内容にフェンスなどというふうに、などというふうに書いてあるんですけれども、フェンス以外 の, そういう想定というのは考えられているんでしょうか。上田市長。基本的には安全性等の観点からフェンス再設置についてはフェンスを原則としたいというふうに考えております。しかしながら近隣との、まあ、お話し合い等の関係でどうしてもブロック塀でないと、いけないというような事情がもしかしたら出てくる施設もあろうかと思います。でその場合については個別にご相談させていただきたいと思ってるんですけど、一つ大事だと思っておりますのは、今回公費を入れて、新たに再設置をするということでございますので、法律に適合しないようなものを建ててはいけないというふうに思っておりますので、そこのところきちっと適法な形で建てていただけるような条件を付した上でご相談に乗らせていただくということになろうかというふうに思っております。道畑委員。いわゆる国の補助金を利用して、まあ、先ほどご説明があったように今後進めておられると思うんですけれども、これスケジュール的にはどういう形 の, スケジュールで今後具体的にその協議をしていかれるのか、その辺のことを詳しく教えていただけますか。上田市長。まず今回 の, 補正予算の方ご議決いただきましたら、補助要項の方を策定をいたしまして、速やかに対象施設の方にお知らせをして手続きを進めていこうというふうに思っております。今回、特定財源で国庫支出金当てさせていただいているんですけれども、これにつきましては
国の方の制度ですね、メニュー自体は、保育園以外もメニューはあるんですけれども、国の方で予算化されていない等の事情がありまして、今のところ国庫補助金を取り込みできそうな見込みがあるのは保育園とか小規模保育事業所だけというふうになっております。でその関係もございまして、国の補助協議が必要になってまいりますので、保育施設事業所に関しましては国の補助協議の締め切りが今のところ10月の5日というふうに言われておりますので、この分についてはもう速やかに手続きの方を進めていきたいというふうに考えております。道端委員。保育園に関してはそういう形で、まあ、動かれるということなんですけれども、保育園以外の、施設に関してはそれ以外のいわゆる、働きかけとかいうのはそれ考えておられるんですか。上田市長。国に対してということでございますね。はい、この分につきましても保健福祉局とともにですね、国の方に対して予算化等々 の、 できる対応をお願いしたいということで働きかけていきたいと考えております。道端委員。まあ、今回はこの133の施設のうちの83と42のうちの22施設を、まあ、緊急的にやっていただけるという形なんで、やっていくという形なんですけど、残り の、 まあ、その部分に関しては今後どんな感じで考えておられるのか、またスケジュール的にどういうふうに考えておられるのかお願いします。上田市長。はい、ここの内訳の方に書かせていただいておりますが、保育園等の方の133施設、それからその他児童福祉施設の42施設、計175施設が要補修と判定されているブロック塀があるところでございます。これにつきましてはすべて対応していくというのが基本的な考え方でございます。今回9月補正の方の対象の方の対応に目処がつき次第、順次必要な予算措置等も行いまして対応していきたいというふうに考えております。道端委員。ますと、ほなら次のいわゆる民間だけではなく、いわゆる所管されている施設も今回24箇所のうち17箇所を、まあ、緊急的にされるということなんです。残りも残りの施設もそういう形で考え方でよろしいでしょうか。上田市長。はい、公共施設の方につきましても同様に取り組んでまいりたいというふうに考えております。道端委員。あと、まあ、本当にこういう災害というのはいつ起こるか、ひょっとしたらもう明日起こるかもしれない、本当にいつ起こるかわからないんですけれども、早急にやはり危険というふうな部分はやっぱり対策を練っていかなくてはいけないんですけれども、もし今そういう危ないというふうなね、ブロック塀があって、各民間施設とか、まあ、公共施設も含めて子どもたちが、まあ、毎日遊んでるわけですから、その部分ではどういう安全対策とかいう部分で、まあ、指導されているのか、その辺のことを教えてもらえますか。上田市長。地震発生後に危険性を判定するチェックリストをお送りして、各施設の方で点検をしていただいているんですけれども、その時に合わせまして危険性のあるブロック塀については接近防止の措置を取っていただくようにお願いをしております。また先日も改めてそのお願いの方をさせていただいたところでございますので、危険な箇所には近寄れないようにしていただくという対応で今は過ごしていただいているというところでございます。道端委員。本当に不幸な事故が起きて、まあ、いろいろと対応されているとは思うんですけれども、やっぱり子どもたちが安心安全で過ごせるように、やはり早急にスピード感を持って対応していただきたいなと。本当に今保育がやってる最中ですので、やはり子どもたちがいますのでね、その辺の部分もやっぱり早急にやっていただきたいことを望んで終わります。以上です。続きに井上委員どうぞ。私もブロックの補修についてお聞きしたいと思います。説明資料の中でですね、建築基準法施工令の基準に適合していないなど倒壊の危険性があるブロック塀等についてうんぬんなんだけども、じゃあ今までその基準に適合していないという状態のまま放置しておったのかどうかということがね、改めてこれ問われないといかんと思うんだけども、どういう現状だったのか、認識だったのか、改めてお聞きしたいと思います。上田市長。はい、
ブロック塀の建築時期によって既存不適格のものとかあるいは違法状態のものっていうのはあったのかなというふうに思っておりますが、何分建物等と違いまして、実際の建築した年月日等々が詳細に分かるものばかりではございません。ですのであるともないともはっきりとは申し上げられないんですけれども、ただ違法状態のものもあった可能性はあるというふうに思っております。その点につきましては現時点で振り返ってみればやはり反省すべき点であったろうというふうに思っております。農園委員括弧1のですね、公共施設の方なんですが、全24箇所のうち17箇所ということなんだけど、この24箇所を分母とした場合、あるいは17箇所を分母とした場合、運営も京都市がやっていらっしゃる施設がそれぞれ24、17を分母とした場合いくらあるかと、いくつあるかと、まあ、ほとんどがこの実際の運営は民間さんがやっていただいているお任せというかお願いしているところが多いんじゃないかと思うんだけども、そのあたりの内訳が分かればそれぞれご紹介願いたいと思います。上田市長。すいません、今回対象と挙げております17箇所の分につきましてなんですけれども、指定管理を含む民間で運営していただいている分がそのうち12箇所、あと直営の分が5箇所ということでございます。井上委員。民間移管っていうんですか、単なる運営を昔でいう民間委託じゃなくて、この間一律一営の保育所を、まあ、民間移管しているという場合にですね、いくつかもう事例があろうかと思うんですが、その場合ブロック塀も含めて売却された例と、それともブロック塀は市の所有なりのまま残っているとこ、そこの違いがあるんでしょうか。ちょっとそこのところ区別をちょっとご紹介願いたいと思います。上田市長。市営保育所の民間移管でございますけれども、建物につきまして有償で譲渡する場合と貸し付けをする場合というのがございまして、それは移管先に選定された法人さんの方で、まあ、選択をしていただくという形になってございます。で、今回その17箇所のうち指定管理含む民営12箇所と申し上げましたが、この中には市営保育所から民間移管をされた民間の保育園で建物を市から貸し付けを受けておられるところが1箇所含まれております。井上委員。その貸し付けのところは市が責任を持ってやっていただくと、まあ、こういう理解でいいわけね。はい、分かりました。それでですね、負担割合については、まあ、先ほど4分の3、4分の1とか3分の2、3分の1ということがあったわけだけれども、この24のうちの17箇所に当てはまらなくてですね、残りの7箇所に該当するところで、僕がそこの仮に関係者だったとしてやね、うちちょっと期待外れてしまったというところがあればですね、ちょっとその救済というかフォローというかですね、引き続く設定ということについて、まあ今後の予定なんかも含めて、希望に応じてというか実態に応じて17を超える施設を対象に広げていっていただきたいと今後ね思うんだけど、このあたりいかがでしょう。上田市長。先ほども申し上げましたように要補修と判定されたブロック塀についてはすべて対応していきたいというふうに考えておりますので、今回のまず挙げさせていただいたところに目処がつき次第順次速やかに対応できるように取り組んでいきたいというふうに考えております。井上委員。さっき4分の1、4分の3って言ったのは次の質問の時に言わんとあかんかったんやけど、まあ、仮にね、僕は括弧の2の次のページの民間の方へ移りますけれども、まあ、民間であっても公的な役割を果たしていらっしゃるということについて全く変わりがないわけですから、まあ、特に京都の場合保育であれ障害分野であれ高齢者分野であれですね、民間の皆さんにまあおんぶに抱っこしてきたというか、本来公が頑張ってもらわなあかんところを、まあ、特に保育園の場合この戦前からですね、まあ、先覚者というかパイオニアというか先駆者というか、そういう人たちが頑張ってね、京都の保育の未来を切り開いてこられたっていう歴史があるわけだから、せめて僕はこんな時ぐらいね4分の4で、頑張ってもらいたいと思うんだけど、いかがでしょう。
上田市長。保育園はじめ学童クラブ等も含めまして、京都市内では子どもたちのために民間の事業者の方本当にご尽力いただいておることはもうその通りかというふうに思っております。ただまあ一方で法人とか施設の持ち物につきまして、まあ何か安全対策改修等が必要な場合は基本は自己資金でやるというのがやはり原則かなというふうに思っておりますので、一義的には法人にご負担をいただく。ただ今回の場合につきましてはやはり速やかに対応していくというのが行政の方からも要請をしたいところでございますので、その一部を助成をさせていただくと、そういう考え方で組み立てさせていただいております。井上委員。まあそのことの議論は本当はもっとしたいんだけど、まあ、100歩譲ってね、最近この例の民間化っていうんですか、民間移管ですね、まあ、さっき民間移管でもいろいろ買い取りやら貸し付けがあるっていう話がありましたけれども、貸し付けじゃなくて買い取りされたところの民間移管された保育園があったかと思うんですけれども、こういう場合ですね、でもやっぱり4分の1の自己負担が今おっしゃった説明ではかかってくると、僕はこの貸し担保責任というものがどうなのかということを思うわけだけれども、こういうところについては残りの4分の1もね、経過から言って本市が責任を持つべきだと思うんだけど、いかがでしょうか。上田市長。本市の立場としましては基本的にはやはり民間社会福祉施設という括りの中の制度を使っていただくというふうに考えておりますけれども、ただやはり例えば工事に関しての近隣との折衝でありますとか、そういったところに必要な支援がを一緒にしていくというようなことについては、施設の求めに応じてやらせていただきたいというふうに考えております。井上委員。ちょっと今答弁がちょっとよく聞き取れなかったんだけど、要は僕の言っているのは貸し担保責任をね、まあ、不十分なまま売却されたと、なんでその4分の1の分をね、その僕がまあ仮に買った当事者としたらね、もたんといかんのかと、打ったあなたたちが責任持ってくれやというのが当たり前だと思うんだけど、ちょっとさっきの答弁もう一度分かりやすく説明していただけますか。上田市長。基本的には民間社会福祉施設の補助金制度の中でご対応をお願いしたいというふうに考えているというのが本市としての今の立場でございますが、当初から民設で建てられたところとは少し事情も違いますので、そのあたりについては施設の方ともお話をしながら必要な支援を行っていきたいというふうに考えております。井上委員。ちょっとそういうところ、そういう類の施設から申し出があれば話し合いに応じていただいて、とりあえずまあ膝詰めで談判していただくと、そういう余地はあるというふうに理解しておいていいわけね。上田市長。経費的な面というのではございませんで、実際に一緒にいろんなところで同行して調整をしたりというところに、支援をさせていただきたいということで申し上げました。井上委員。まあすぐそのブロックの横にプールがあってですね、この夏危なくてそのプールは使えなかったと、やむなく、まあ移動式っていうんですか、プールを購入してブロックから離れたところで、水遊びしていただいていると。そうするとやっぱりその購入費用だって、実際かかっているわけですよね。そういうことを含めてね、僕はぜひフォローを願いたいと、こんなふうに改めて思います。ちょっと今後の動きも見ながら引き続いて議論をしていきたいと、こんなふうに思います。最後、里親さんから小規模への移管などですね、この園と自宅と兼用でやっていらっしゃる場合、今回の対象にしていただいた上で、その自宅としての居宅としての支援制度の併設なんかも都市計画局あるいは保健福祉でも住宅についても応援していただいているかと思うんだけども、今回の民間保育園への4分の3以外にですね、併用ができるのかどうかと、このあたりについてもちょっとご紹介願いたいと思います。荒木予報総合支援室長。はい、中間里親さんの方から27年4月に小規模保育事業所 A に移行されたところの中でも、今回ブロック塀の関係でございますが、それについても私ども対象にして、取り組んでいきたいと思っております。井上委員。今回の制度で、
対象にしていただくっていうことはどっかに書いてあって、小規模保育もね名前書いてあったから、だから併用できるかどうかってことを聞いてるわけですわ。荒木市長。あの都計の制度との併用ということでしたですか。都市計画。井上。今回の括弧2ね、両括弧2で民間社会福祉施設に対するブロック塀提供等にかかる補助制度の創設って言って書いて紹介してくれてあるでしょ。それと別に保健福祉局の名前で、家屋が、屋根が傷んだとかやね、いう場合に補助しますという制度についても、聞いとるので、あるいは都市計画でもブロック塀っていうのは出てますね。そういうこととの併用ができるのかっていう質問なんだけど。荒木市長。あのブロック塀ですと、まあ、あの私どものこの今回の制度をご活用いただけたらいいと思いますので、それぞれからこう取るっていう併用は考えておりませんが、ただ先ほど家屋の分とありました、それは被害場所が違いますので、それはそれで適用されるかなと考えておりますけど、ブロック塀につきましては私どもの方の今回の制度創設の分をご活用いただけたらと考えております。まあ、まあ時間がないので、また個別でちょっとあの相談させてもらいたいと思います。終わります。はい、次に山本陽子委員どうぞ。はい、委員長。はい、二さんお聞きします。委員会資料でいただいている民間社会福祉施設に対するブロック塀撤去等に関わるですけども、その一番下に内訳というので施設数が書かれています。この中で、先ほどもあの補助割合の話ありましたけども、3分の2に該当する、まあ、施設は、まあ、全、133および全42のうち何施設が補助率3分の2になる施設に該当しますでしょうか。上田市長。はい、今回、補正予算で対象とさせていただいている施設が保育園等の83とその他児童福祉施設の22でございます。この22のうちの4施設が3分の2ということになっております。山本陽子委員。はい、今回は4施設で全部数175あるうちの中では何施設でしょうか。どなたか答弁されますか。上田市長。すいません、ちょっとすいません、確かな数字で今持ってないんですが、10前後だというふうに今思っております。はい、山本陽子委員。はい、それはすべて児童館についてだと思うんですけども、すなわちまあ175のうち11だけが3分の2であるということなんですね。でそしたらその児童館についてですけども、児童館といっても公設または民設がありますけども、公設の施設については補修費用の負担はどうなっているでしょうか。上田市長。京都市所有のブロック塀については市で全額対応させていただきます。山本陽子委員。はい、運営は民間であっても建物を所有するのが市か民間かによって、まあ、ゼロか負担ありかということで分かれるということになります。同じ児童館なのにですね、そういう事業をしていただいているのにこの負担がある差が出るっていうのは、私これどうにか配慮していただけないかなというふうにも思いました。あのこの児童館の運営についてですけども、そもそもまあ補修費というものが、まあ、委託のような費用の中で支給されてきているということで担保があるんでしょうか。上田市長。招集前程度だというふうに思っております。山本陽子委員。そうですよね、大きな修繕というものはその民間事業者の方が積み立てていかなあかんと。そもそも私こういう児童館の運営自体ね、利益を出すような事業ではありません。その児童館の運営だけで利益を出して、まあ、他の事業、まあ、されているかもしれませんけども、今ある11のその民間の施設についてですね、
予期しない多額の補修、まあ、事業者の責任に帰すのは、まあ、酷であるなというふうに改めて感じました。で、全体を見回してみましても、今回は、まあ、結果的にそうなっただけかもしれませんけども、保健福祉局については4分の3の補助割合で提案をされています。で、子ども若者育み局でも、まあ、国の補助メニューを参考にとは言われましたけども、結局この補助割合で見て負担の重い3分の2になってしまっているのはこの11施設だけなんですね。なんとか皆さんのそういう配慮があれば同じ4分の3にね引き上げるということができなかったのか、同じ自然災害で、まあ、被害がありこれにどうにかしなあかんということ、同じ、被害が起こらないように対策しなあかんというときに、この民間の児童館だけが3分の2であるというのは、私皆さんの検討が本当に全体を見回してしていただきたかったなというふうに思います。まあ、今すぐに変わるかということはないかもしれませんけども、ぜひこのような場合、同じ福祉的な事業ね、公共的な事業をしていただいているんですから、そういうところの格差がないように、同じような思いで京都市からですね補助していけるような対策を考えていただきたいと思います。まあ、これからのことになるかもしれませんけど、これを要望しまして私の質問終わります。はい、以上で質疑を通告された方の発言を終了いたしました。これで子ども若者保育局の審査を終わります。2社ご苦労様でございました。次の都市計画局に対する審査は理事者が入手する次第始めますので、しばらくこのままお待ち願いたいと思います。それでは都市計画局の審査を行います。理事者、説明願いたいと思います。畑都市企画部長、説明をお願いします。はい、着席して説明をお願いいたします。ありがとうございます。はい、それでは、平成30年度補正予算案のうち都市計画局関係部につきましてご説明いたします。お手元の、右肩に都市計画局と記載のある予算特別委員会資料、平成30年9月市会補正予算説明資料をご覧ください。まず1、自動運転による新たな都市交通システムに関する調査でございます。これは国土交通省の補助金を活用して既存の枠組みにとらわれない新たな都市交通システムの可能性を検討するため、既存の法体系との整合性安全性を担保するために必要な技術性能基準等に関する調査等を実施するものでございます。補正予算額は1000万円で、全額国庫補助金を活用する予定でございます。次に、裏面をご覧ください。2、市営住宅等のブロック塀の撤去、フェンス等の再設置でございます。これは市営住宅等のブロック塀のうち建築基準法施工令の基準に適合していないなど倒壊の危険性があるもののうち高さが高い、控え壁がないなど、とりわけ危険性が高いと判断されるブロック塀の対策を優先的に実施するために補正予算をお願いするものでございます。
補正予算額は3200万円でございます。ご説明は以上でございます。ご審議のほどよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。それでは質疑のある方の挙手をお願いいたします。ちょっと待って、山本陽子さん挙手願います。よろしいですか。はい、はい、結構です。はい、それでは、西村委員どうぞ。はい、まずはじめに自動運転による新たな都市交通システムに関する調査について伺いたいと思います。既存の枠組みにとらわれない新たな都市交通システムを調査するということでございますが、どのようなシステムなんでしょうか。はい、失礼いたします。調査でございますけれども、資料に沿ってのご説明が主になってまいりますけれども、4点ございまして、1つは自動運転を活用した大量輸送が可能なもの、それから整備運営費が既存のシステムよりも安くつく可能性があるもの、都市空間の占有面積が少ないもの、あと時間でありますとか季節、こういう需要の変動に柔軟に対応できるもの、こういったものを今回調査をさせていただきたいというふうに思っております。資料の中にございますが、こうした我々が取り組みの参考にしておりますのが、アメリカのベンチャー企業ウェファーラー社が開発中のシステムでございまして、専用通行帯を走行する2人乗りの小型車両が利用者の指示でノンストップで目的地まで乗客を運ぶという、こういうものを下地にして調査をするのでございます。以上でございます。西村委員、この度は検討するシステムは小型ということでありますけれども、多くの人が移動できる大量輸送が可能なんでしょうか。三品市長。はい、参考にしておりますこのシステムでございますが、車両幅が約1メートル、長さが3メートルという小型のものでございます。で、2人乗りという想定でございますので、こうした小型のものにつきましては都市空間が狭い京都の都市属性にあったものであるということで期待を持って調査をするものでございます。この車両を専用通行帯に多数走行させることによりまして、大量輸送が可能になる、こういうふうに考えてございます。西村委員、そもそも今回調査する背景はどういったものがあるんでしょうか。三品市長。はい、市民の皆様方、それから観光客の皆様方、以前にも増して公共交通機関を多数ご利用いただくようになってまいりまして、これは歩く京都の政策がですね、浸透してきたというふうに評価しているんですが、一方で車内が非常に混み合っておりますとか、積み残しが一部で生じていると、こういうふうなこともございまして、既存公共交通の輸送力不足というものをまずは解消できるようにということで、目的をそこに設定をしてですね、調査をさせていただくものでございます。またスピーディーでスムーズな移動を実現するということでございますとか、都市価格を上げていくという観点におきましても、こういう新たな都市交通システムの導入というのは大事であるというふうに考えて調査をさせていただくものでございます。以上でございます。西村委員、その調査内容はどういったものであるのか、そしてまた今後のスケジュールですねはどのようになっているんでしょうか。三品市長。はい、調査自体はですね、交通系のコンサルに今後プロポーザルで選定いたしました上で委託をして調査を進めたいというふうに考えてございます。あと今年度は、いわゆるその技術でございますとか安全面に関する基準、こういったことをしっかりと調査をして、既存の法体系との整合性も図っていくような取り組み、こういうものを調査してまいりたいと思っております。また需要ニーズにがどの程度あるのかということ、それから既存の交通システムとのコストなどの比較をしっかりと行っていきたいというふうに思っております。以上でございます。西村委員、既存のね、今従来ある、その
交通システムといいますか、あるいは交通体系とかも含めてですけれども、市内中心部と周辺部といったところでも随分その調査する内容は項目として挙げられると思いますし、まあ、想定の、ね、ルートとかいったものがあるのか、そしてまた市バスとかあるいは周辺部で走っていない西京区なんかは導入されるとかいう検討なんかはどうなんでしょうか。三品市長。はい、まあ、ルート路線等の検討はですね、この調査を進める中で、検討していきたいというふうに考えてございます。先ほど申し上げましたが、既存の公共交通機関の輸送力不足を解消するというのが、まあ、まずは大きな目的でございますが、現在走っておりますこういう公共交通機関の代替手段というようなことも検討の中には考えられるのではないかなというふうに思います。また需要を新たに喚起するというふうな点も期待できるところでございますので、市内中心部周辺部含めて幅広で検討してまいりたいというふうに思っております。以上でございます。次に井上委員どうぞ。私は2ページのブロック塀の撤去フェンスとの再設置なんですが、他の局でも聞いてるんですけど、建築基準法施工令の基準に適合していないなど倒壊の危険性があるっていうのをね、じゃあ今までどうだったのかっていうことを、特にまあ時計さんって言うたら専門家でもあるのでやね、まあ悪言うたら危険性があって適合していない状態で放置してたのかということが改めて問われんといかんと、まあ、僕は別に過去遡ってどうこうっていうわけじゃないんだけど、この そういうことがあればね、今後どうそのブロックに限らない総点検をこの機会にするとかね、どういった角度で振り返っておられるのか、今後にどう生かすのかと、そういう角度でちょっとここの部分について認識をお聞きをしておきたいと思います。吹上住宅室技術住宅部長。今回震災後直ちにですけれども、すべての団地のブロック塀については調査を行っております。まあ、その結果、今回補正の方に曲げさせていただいておりますけれども、3200万円の予算を使って17箇所特に緊急が必要だと、緊急の改善が必要だということで17箇所のブロック塀についての改善を今回図らせていただいております。でこれらのブロック塀につきましては、まあ、ほとんどのものが、市営住宅を建設当時に、まあ、市営住宅の建設と同時に、ブロック塀についても、作っておるというものでございまして、まあ、ほとんどが、まあ、既存不適格の、ブロック塀で、ございます。で、今回、この、団地すべてのブロック塀については、全部で、86箇所ブロック塀がございましたけれども、その中のブロック塀につきましてはすべて、点検をし、改善の必要なものについては改善をしていくということで、考えております。以上でございます。井上委員。だから今回の補正の趣旨は僕も分かった上でね、その今回高槻の本当に不幸な事故があったからこそ、まあ、ある意味僕らも気がついたというか、だけどもっと本来だったら日常的な点検をやってやね、ああいう事例がある以前から積極的にその適合していないところがないのかどうかということをね、もっと日常的にやっておくべきだったということが、僕はやっぱ振り返るべきこの反省というか総括というかですね、そういうことが必要だったんではなかったんですか、今の時点でそういう振り返り方がいるんではないんですかということを聞いてるわけです。吹上部長。はい、市営住宅につきましては、まあ、特定建築物というもので、建築基準法上の、まあ、3年に1回の定期点検が、義務付けられておるものがほとんどでございまして、これらにつきましては、まあ、3年に1回目視ですけれども点検をしています。でそれ以外につきましても、まあ、今回すべ、てのものについて我々も、この、技術職員としての、点検ということで、現地に赴きまして点検をいたしまして、傾きであるとか、劣化であるとかそういうことも含めて、この際ということですべて点検をし、改修の方を今後行っていく予定でございます。まあ、今後につきましても常に日頃からですね、そういったことを団地の中を巡る中で常にそういった辺についても点検をしていくということを考えております。井上委員。
いや、おっしゃってること分かるんだけどね、だったらなんでね、今今日の時点で提案されている文書の中に基準に適合していないなど倒壊の危険性があるということをね、なんで今日の時点の文書に書いてあるんですかということを僕は聞いてるわけですよ。だから別にもう今日の時点でねどうこうっていうんじゃなくて、振り返り方が必要なんじゃないかなということを言うてるわけ。例えばそのことの真剣な総括しとかないとね、例えば集会所の弊害ね、危ないと、危ないままやと、いろんなところがあるわけでしょ。波及的にもっと点検せんといかんところ、この機会に総合的に見直さんといかんところね、起こってからじゃなくて起こる前にもっといろんなことがいるんじゃないかっていうことを今後に生かすために、深刻な振り返り方が必要なんではないですかってことを聞いてるだけのつもりなんやけど。川村住宅室、申し訳ない、羽黒建築技術景観担当部長局長、はい、お願いします。シビベイの今回 の, 地震に関する、総括というか、ご質問でございますけれども、議員ご指摘のようにですね、コンクリートブロック塀いろんな経過で、できたというのがございます。当然建物と一緒に、設計図面をしっかりと作ってできたもの、またあと、長年経過が時間が経ってですね、ブロック塀だけを施主の都合でできたといったものが、市内各所に出ているというのが実情かと思います。その中で、建築基準法では、全ての建物について、建物の管理者が適正に維持保全をしなさいという努力義務が課せられているところはございます。そうした中で、大規模な建物または不特定多数がたくさん利用される建物については、先ほど吹上部長が申し上げましたように、3年に1遍、京都市の方に点検報告の点検をするという制度がございます。そうした中でもですね、点検される方がその今回の事案を踏まえる前はですね、建物の方が主ということで、定期報告 の, 点検についても、調査を力点を置いて、建物の外側の CB 米の方に、目が、届いていなかったというのはちょっと言い過ぎでございますけれども、そういった薄いところがあったというのも今回の地震の教訓かなと思っておりますので、今後そうした定期報告、またいろんな機会を捉えまえてですね、こういった安全なブロック塀 の, 保全というかですね、になるように今後検討というか取り組みを考えていきたいと思っているところでございます。以上ございます。井上委員。僕は公共建築についてはね、都市計画局さんが専門だから、しかもこの狭い意味での市営住宅、狭い意味での都計局の管轄だけじゃなくて、保健福祉が日常管理してるけれども、京都市の建物っていうのも何もでもあるわけでしょ。だからそういうことを含めて専門的にもっと総点検していただいて、起こってからではなくてですね、起こる前に今後の予防措置を今後幅広く頑張ってもらいたいと、こういう趣旨なので、ぜひお願いをしておきたいと思います。終わります。はい、次に大道委員どうぞ。私は2点についてお伺いしたいと思います。でまず市営住宅のブロック塀の件でございますが、今回は17箇所ということでございますけれども、この補正予算で、全て、この安心安全のブロック塀の改修ができるのかどうかという、次年度ですね、また積み残しがあるのかないのかということについては1点です。でもう一つはですね、具体的にどういう工事をされるかというときに、改修、補強、修繕、さまざまあると思うんですけれども、部長 の, 最初のご説明では、フェンスに変えるというようなお話も若干伺ったように思うんですけれども、これの、状況ですね、特にフェンスに、今のブロックからフェンスに変えられる箇所があるのかないのか、その点についてお伺いしたいと思います。吹上部長。はい、まずブロック塀の全体の、
数字の部分ですけれども、今回、不適格も含めまして、撤去等の改善を必要とするブロック塀は、市営住宅で全体で58箇所ございます。でそのうち、今回は、特に、塀の高さが 2.2 メートルを超えるものや控え壁がないとか、緊急性が要するものについての17箇所を今回補正で、挙げさせていただいているものでございます。で改善の方法ですけれども、かなり古いもので、ブロック塀を作っておりまして、現場を見に行きまして、ここはもう特に塀が必要でないなというものについてはもう撤去だけで終わるというような部分もございますし、またやはりなんか目隠しの機能が必要だというようなものについては、あの無隠しのフェンス塀を作るとか、その場所その場所によって、フェンスの使用を考えながら、改善をしていきたいというふうに考えております。大道院、これは国のですね、補助というか、当然国土交通庁からの指示もあったりしてのお話なので、今更それを変えることはできないかもしれませんけど、私は今後ですね、よく学校なんかでもグリーンベルト事業ということで、ブロック塀をいわゆる植栽変えて、で植栽だけでは当然人が行き来しますので、このフェンスとこうセットになってですね、非常にオープン化をされた形で今日来ております。でブロック塀しますとですね、これが耐震含めて頑丈になって安心は安心なんですが、実は外から見ると一つの死角ができるわけですね。その何ていうかスペースの空間のところ で今単に地震災害とかそういうものだけではなくて、いろんな不審者でありますとかですね、そういうものに対する非常に不安も地域ではやっぱりあるわけです。ですからそういう意味では、この市営住宅、特に公営の皆さん方お持ちの施設についてですね、いわゆる当然ブロックと、まさにブロックですね、ブロックをしないといけないスペースエリアもあると思いますけれども、一方では地域の開放型といいますか、そういうオープンも視野に入れたものとなるとですね、例えばの話、学校のグリーンベルトみたいなものがやっぱりあるべき姿かなと思ったりするんですね。緑化比率も上がりますし、非常に緑も増えて環境にもよろしいということですから、今後八丈団地も変えていただきますけれどもですね、そういう意味ではしっかり頑張っていただきたいなと思います。これは要望しておきます。で続いて1000万円のですね、自動運転による新たな都市交通システムということでございますけれども、これは国のですね、今年の3月でしたか、第1次募集、それから5月か6月に第2次募集があった、国の事業の申請によってですね、京都市は確か第2の2回目の5月18日からの申請で、採択されたということに聞いております。でそこでですね、この事業、この先導的なその官民連携の事業に今回1000万つくわけでありますけれども、このその中でですね、第二次募集では事業手法の検討支援型というのと、それから情報整備支援型という2種類あったように聞いておりますけれども、今回京都市はどちらの手法を用いてこの1000万円を申請をされて採択されたのかですね、経過についてお伺いしたいと思います。三品市長。ありがとうございます。国の官民連携支援事業に応募したわけでございますけれども、私どもは先導的官民連携支援事業の事業手法の検討支援型ということでございまして、全国で9つの採択を受けておりまして、その中の一つに選ばれたということでございます。大道院、このですね、事業手法検討支援型の、支援国の補助がですね、上限2000万だったと思うんですけれども、今回残念ながらその半分ということでございますけれども、これは残念ながら1000万になったのか、当初市としては、先ほど西村委員のお話もありましたように、調査でありますので、1000万規模として、申請されたのかですね、この点についてはいかがでしょうか。西村市長。はい、金額問題でございますけれども、調査の中身が、先ほど申し上げましたような、今回想定しております仕組みの安全でありますとか技術の問題、こういったことを解明をして、
法的にもどのように裁いていくのかということを調査する、あと既存のですね、新交通システムとの比較なんかもしていこうという、こういったあのどちらかと言いますと机上の調査がベースでございますので、金額的には交通系コンサルを使ってやっていくということで、おおむね1000万円ということで、私どもはあの金額としては満足する金額で認識しております。以上でございます。大臣委員。でこの、事業司法検討支援型の、いわゆる支援を国からしていただく期間としては1年間ということになっておりますけれども、当然その1年間の中でですね、いろいろ調査をしていただいて、具体的な、方策といいますか方向性をお示しをいただけると思うんですけれども、じゃ あ、 まあその次ですね、次段階、これはもう次の話にはなるかとは思いますけれども、せっかくこれあの1年でされるわけですから、この国のですね PPP、PFI のですね、あの官民連携の事業からするとですね、実は次年度でもね、次年度というか次の1年後の話ですけど、当然この国のですね事業の趣旨からすると、例えばあのよく類似の情報整備の支援型とかですね、要はあの事業手法を検討する次の段階としてね、もう少しより具体的にモデルとかいうものを設定してやった方がいいなという判断が来ればですね、これはあの利用できるんではないかというように私はあの思うんですけれども、その点国の方はですね、一回これ使ってこの、 あの事業手法検討支援型を使ってしまったら次のステップには別に使えませんよとか、そういう話になっているのかですね、いや連動して地域プラットフォームとかいろんなことと関連してできるのかどうかですね、その点はいかがなんでしょうか。三島市長。はい、あの調査の進め方のご指摘でございますけれども、あの先生ご指摘の通り、あと今年度で調査できる期間というのは大体4ヶ月程度でございますし、この中であの調査できることというのは導入の可能性がどの程度高まるのかというレベルだと思います。この中身を踏まえまして、よりその熟度を高めていこうと思いますと、できおればまた国の方の予算もいただいて調査をしていきたいというふうに考えございます。予算の関係ございますし、まだあの個別に申請をしていかなければならないわけでございますけれども、取り組みを進展させていくという観点においては国とご相談ができるというふうにあのお伺いしておりますので、そういった点も引き続きあのよく調整していきたいというふうに思っております。以上でございます。大臣委員。最後にしますけれども、あの部長は私でこの案件についてご説明を先ほどの委員の質疑で、されておりました中で、あの京都市の現状のこの交通公共交通の課題としてですね、いわゆる都心部あるいは観光地の非常にあの大変な状況混雑があるという点もご指摘されました。で一方であの今西村先生もお話しあったように、いわゆる周辺部のですね交通不便地域とこう言われているところの課題というのはずっとまあこれ残っているわけです。で私もあの都市計画審議会の委員として今あのさせて議論させていただいておりますけれども、今年度持続可能なまちづくりのですね構想をまあ一定計画が立てられる中で、その前提の問題意識としてですね、将来像として持続可能なこの京都を作るためにはですね、やっぱり周辺部の問題を解決しないとなんか大変だということがあの専門部下の先生方もおっしゃってるわけです。でそういう意味ではですね、あの例えば西京区とか洛西とかですねいうことも当然必要であるし、まあ現場ではあの高齢化がどんどん進む中で買い物難民とかですね言われることがあったり、自動車交通からまあ公共交通に変わるということもありますし、あの非常にそこはあの観点として持っていただきたいというのが一つなんです。で同時にですね、私はこの今回の、ね、国の先導的官民連携のこの事業はですね、実はあのまさにその大義としてあるのはですね、この官民連携による経済成長、経済刺激といいますかね、そういうものも視点に入っているわけですね。財政厳しい自治体ですから、まあ、そうなりますとですね、私あの京都で一番あのこの高齢化の問題もあるんですけれども、実はあのホテルが多くなり、で民泊も広くなってですね、たくさんなって、あのオフィスビルがないとかですね言われている昨今でありますけれども、将来的にずっとその先進的な先端企業はですね、あの働いていただく皆さんのそういう土壌をやっぱりあの基盤を作らないといけないと思うんですね。
ところが、洛南新都市とかですね、あるいはこの油の工事の南区も走っておりますけれども、大きな企業はどんどん集積しておりますけれども、残念ながらその地域には公共交通のフォローというのは極めて薄いわけです。でこれではですね、私は将来京都がですね、高齢化になったとしてもそれを支える財源の経済を支えていただく、そういう、土壌づくりを考えますとですね、この今回の、自動運転のね、どういう形になるか分かりませんけれども、単なるLRT みたいなものであったらですね、私はあかんと思うんですね。第一、北大路とかですね、丸田町とか東山にこれを入れたと仮に仮定してもですね、その分バスを一緒に走らせたら余計混雑しますやん。軌道も飛ぶわけやから少ないとはいえですよ。でそれよりも今全くそういうところのないところで、やっぱりモデル的に一定距離ですね走らせていただくとかいうことの、私は論点もですね十分に検討の中で、そこまで入るかどうか分かりませんけれども、皆さん方が認識を持っておいていただかないとですね、非常にそのデータあるいはそのシンクタンクの皆さん方のお話の中だけではですね、当然私は済まないと思いますので、よくそのあたり、1年2年でできる話ではございませんので、もう10年20年30年先の話までこれは持ち込んだおそらく事業にならざるを得ないと思いますけれども、そういう面ではしっかり未来を見据えてですね頑張っていただきたいなと思いますので、その点最後ちょっとご決意を ご認識をお伺いしてですね終わりたいと思います。鈴木交通政策担当局長。先生おっしゃっていただきましたように、京都の街中につきましては、大変混雑しているという状況はございますし、一方で、周辺部についてはやはり、市内に比べて交通網が、少し薄いといったようなこと、それについては重々承知をしております。また今年度中に策定を予定しております持続可能なですね、この京都の街これをどうしていくかということについては、今現在策定を現在取り組んでおるというそういう状況でございます。で先生おっしゃっていただきましたように、今回はこの自動運転による新交通システム、これの検討ということで、国から補助金をいただいて1000万円ですね、これでまずはこのシステムの技術面でありますとか、あるいはコスト面とか、そういったことも含めて今回は検討するということでございますけれども、やはり先生おっしゃっていただいた大きな意味で、やはりその今後この京都の街をどうしていくかについて、その特に交通網の在り方についてはですね、これは大変大きな問題ですし、1年2年でなかなか結論出るものではございませんけれども、当然そういったことも視野に入れる中で今後検討してまいりたいというふうに思っておりますし、今回お願いしております補正予算につきましては、まずはこの新しい公共交通システム、これについての導入の可能性、そういったことについて今回は検討していきたいというふうに思っております。重々先生おっしゃいますように未来を見据える中で検討してまいりたいと考えております。はい、次島本委員どうぞ。はい、私もですね、この今の、自動運転による新たな都市交通システムに関する調査の、件について質問させていただきたいんです。自分自身、私も、京都のですね、交通政策でありますとか、いうことも非常にですね、経済産業のこともですけども、そういったことにも、ずっと取り組んでいるつもりではございまして、また以前の代表質問でもまさにこの自動運転等による交通政策、またそういった研究とか取り組みとかいうことのについての質問、そしてまたお願い提案等させていただいておりますし、まさにこういったことをどんどん取り組んでいただきたいなと思っておりましたので、そういった意味ではね、本当に将来、これが10年なのか50年なのか100年先か分かりませんけれども、いずれはこういった形の輸送システムというんですか、こういった交通になるんであろうなということは、もうほぼ
人類が滅亡しない限りはですね、もう間違いないことであるとは思うんですね。そういったことでありますから、京都がやっぱりこういったことをしっかりと、先進的に取り組んでいかなければならない条件というのは多々あると思います。その辺をまず、ね、お伺いはしたいと思うんですけれども、この今大道先生の方からもご質問ありましたようにね、先導的官民連携支援、事業国交省の、そういった補助金を、申請する、申し込む、これにね、いろんな他都市ではさまざまな例えば水道事業で下水道事業であったり、また全然違うところもいろんな種類のを申し込んで、採択されたということも聞いておりますが、京都は、当然都市、国交省でありますから都市計画局が、何か申し込まれるというのは分かるんですけども、こういった件に関してこの交通系そして未来の自動運転による新しい交通システムに関すること、こういったことを、提案されたと。その根本的な他のいろんなことあると思うんですが、中でもこれを今回申請されたというそのお考え、それをまずちょっとお聞きしたいです。三品市長。はい、今申請にかかる背景ということになると思いますけれども、先ほど来の話になりますけれども、京都市内の公共交通網非常に混み合っているという、そこからスタートしてですね、これを何とかしなければならない、解消しなければならないという中で、さまざまな日々調整や研究しておりますが、その中でこういった仕組みがアメリカの方で研究されているというところに、マッチングをいたしまして、これをぜひ下地にしまして調査をしていきたいというふうに考えたところでございます。何分日本にまだないシステムでございますし、法的な整理も必要ということで、国の国費を頂戴してやっていこうということで、国とも協議をさせていただいていただけるようになったというものでございまして、やはりここは先駆性でありますとか、官と民がマッチングをして仕事が新たに増えていって発展をしていくと、こういったことにつながることが認められたというふうに思っておりますので、こういった補助制度も今後とも積極的に活用したいというふうに思っております。島本委員。はい、それだけやはり都市計画局としてもわざわざという言い方はおかしいですけども、これをこういったことを申し込まれたということは、京都における交通の問題非常に重きを置かれている、いろいろやっぱり現状では問題がある、何とかしなければならないという意識が強いのであるなということと受け止めさせていただきますね。その上でね、今もおっしゃられましたけども、日本にはまだないこういったシステムと、これね、この今出ております米国のアメリカの、資料にありますウェイファーラー社の、2人乗りの小さいのがたくさん連結してっていうような、連結じゃないですけれども、同じ軌道上を任意のゾーンから任意のゾーンまで走るというようなね、これ、日本にあるようなんであれば当然日本のが、いいかと、また京都がやっているようなんであればそれなおさら良かったのか、かもしれないなと思いますけども、これはあくまでも例というか参考ですよね。これをなんとかもう決めて取り入れたいから、これを将来使いたいからというんじゃなくて、こういったものがどんどんできてきたときにはというような意味と理解してよろしいんでしょうかね。それちょっと先に確認しておきたいんです。三品市長。はい、先生ご指摘の通りでございまして、こちらの方のウェファーラー社の仕組みというのはあくまで参考例示でございまして、これを参考に私ども研究テーマというものを考えて今回やらせていただいているものでございます。ですのでこういったものが日本でまた京都で、運用できるようにするためにはどのような課題があるのかというのをしっかりと捻出した上で、それを潰していくことが大事なんではないかなと、こういう意味での調査でございます。ようでございます。島本委員。なるほどね。はい、じゃあその参考の件はちょっともう一つ後で聞きますが、先に今おっしゃられた京都で運用していく課題ということは、多分これは、日本で運用していく課題にもつながるんじゃないかと思います。京都で運用ができればそういったこと、大体のどこでももっと広々した、そして閑散としているというか交通量の少ないところでは当然やりやすいでしょうしね。
その上で、運用していく方法なり、既存法体系との整合性を図る、そして安全性を担保するために必要な技術、性能基準等に関する調査をするということですが、どういった今、法律の関係、既存法体系の整合性ですが、どういう法律との課題、また、関係がある、とお考えでしょうか。三品市長。はい、専用通行帯を走行するというのは、いわゆるその鉄道に類するこういうふうな事業の種類になってまいります。一方で小型車両が自動運転の仕組み精度を上げて、この道を走るというのは自動車でございますので、自動車運送法というところになってまいります。事業として運用していくにあたりまして、この鉄道として、これを進化させていくのか、自動車の法律をシステムとともに進化させていくのかというようなことも、この仕組みをですね、調査する中で安全面、技術面をしっかりと調査をして進めていく必要があるということでございます。いわゆる鉄道の良いところと自動車の良いところ両方組み合わせた、こういった新しいコンセプトのものでございますので、しっかりと技術基準を含めて調査をしてもらいたいと思っております。以上でございます。島本委員。なんとなくですけどもね、これが本当に何十年後先かに広まり、そして日本全国的世界的にもね、これがごく普通の風景なり交通手段となると、なんとなくですが、鉄道、地下鉄が大量一括大量輸送的なものとして残り、多分タクシーとかバスとかいうのが少なくなっていくんじゃないかな。今 の、 タクシー業界なんかが、脅威にひょっとしたら感じられるかもしれないけど、それはるか先のことで、また先ほど大道先生からもお話ありましたように、官民が、共に連携していくということで、今のタクシー業界なんかがこういったことに参入していく可能性もあるのかな、いろいろ、その辺は考えられるとは思いますんでね、その辺も、こういったことを京都が進めていくときには、しっかりと説明責任なり、将来図をビジョンをしっかりと説明できるような形で進めていただきたいと思います。先ほどちょっとお話ししましたが、このあくまでも参考ですけども、出ている米国のこのウェイワラー車ですか、この車両のですね、今構想というふうにここ書いてありますけども、ただの構想か、それとももう実験車両なり何なりできているのか、そういった開発の状況ですね、それと、同じようにどこか導入考えている都市が日本なり、また外国なりでも、あるのかどうかということと、それと開発の中で、どういった仕組みでね走るのかということも、ちょっとご説明を、その3点ご説明をお願いします。三品市長。はい、参考で挙げさせていただいておりますウェイファラー社の、開発状況でございますが、現在は実物よりも小さなモデルを作って、走行実験が行われていると。これは、アメリカのサンフランシスコでということでございます。ニュージーランドのオークランド市におきまして導入の計画があるということで、構想計画を持ちだというふうにお聞きをしております。で、走行のシステムでございますが、この車両自体、小型車両自体がですね、自動運転で自ら走行していくということが1点でございまして、この車両自体が相互で通信し持って、スピードとか、あと車両間の間隔であるとか、こういったものを安全に担保し持って走るということでございます。それと中央的なセンターの仕組みで、この専用軌道に問題がないかどうかということを点検をすると。で、またどこをどんな車両が走っているのかということもセンターで把握をして、二重のネットでですね、安全を担保すると、こういうふうに伺っております。以上でございます。島本委員。はい、分かりました。だいたいなんとなくのイメージが分かってきたんですけども、この調査、なり、導入の検討なりに向けた、調査ということですが、今まで、LRT とか BRT バス、ラピッドトレイルですかね、その辺の議論もずっと並行して今まで、今ちょっと途絶えているか、最近話は少なくなりましたが、あったはずだと思うんですけども、これに関してはもうこの導入の検討等はそれに変えてこちらにされるのか、
もう全く LRT、BRT は導入はもう考えるのはちょっとやめておこうということ、感じに、方針になっているんでしょうか。その辺はどうお考えですか。三品市長。はい、LRT でございますとか BRT の連接バス、これは既存のシステムでございますとか技術において優れた公共交通新交通システムだというふうに認識をしております。こういった既存の法体系でありますとか制度で構築されておりますこの LRT、BRT などについても私どもとしては並行して研究していく必要があるというふうに思っておりますので、今回新たなシステムを導入することについて調査をいたしますが、並行的にですね、調べて双方のメリットデメリットも含めて研究して進めていくことが必要だというふうに思っております。以上でございます。島本委員。はい、わかりました。その、ね、調査とか研究とかいうことの話なんですけど、先ほどから、ねお聞きしておりましたら、いわゆるこの1000万円で、皆さんが直接するんじゃなくてコンサルさんにしてもらうというようなことですね。で既存の先ほどお聞きしました鉄道、鉄道事業法とか自動車運送法とかの法律との整合性であったり安全性とか技術、こういった調査ね、コンサルさん1000万円でちょっとイメージね、一般市民感覚的にどんな調査を、いわゆる法律の、ね、法律書を紐解いて、机の上でこう勉強みたいな感じで調査されるのか、それか、どうなんですかね。実は技術性能等に関する調査もですから、この現地を赴いて、見に行かれたりしていろいろ調査されるのか、どういうような具体的な調査方法なり研究方法なりを、されるんでしょうかね。その辺はお考え分かる範囲で結構ですから、ちょっと教えてください。三品市長。はい、これも参考で書かせていただいておりますようなこの具体的な開発中のシステム、これは下地になろうかと思いますけれども、先ほど口頭で簡単に答えましたけれども、本当にそのシステムがどのような形で安全を担保して動いているのかということをやっぱり紐解く必要がありますし、これが法律に基づいて担保されるような仕組みをしっかりと作る必要がございますので、机上だけではなくて、やはりそのこういう開発をしておられる方々からのレクチャーでありますとか資料というようなものも紐解き持ってしっかりと調査する必要があるというふうに思っております。そういう意味では非常に専門的な調査の中身になってこようかと思います。あとコスト面でから、メリットデメリットも含めてですね、調査をしていくことが非常に大事だと思っておりますので、ここら辺については交通系のコンサルがですね持っておりますデータでございますとかいうものを解析し絞って調査を進めていくと、こんなことになろうかなというふうに思っております。島本委員。わかりました。だいぶいろいろ具体的なことが分かってきました。最後ですけども、今回の国交省のいわゆる先導的官民連携支援事業という、そういう補助金であるようなことですけれどもね、この官民の役割を京都市としてどのように都市計画局として考えているのか、整備運営の主体ね、どういう想定されているのか、整備とかね運営とか、これ導入する時のですね、した後のするにあたってのその辺をちょっと最後にお考えをお聞きしておきたいと思います。三品市長。はい、まさにこういう日本ではないような仕組みを導入してこようという考え自体をですね、民間任せにするのではなくてしっかりと公が関わっていくということがまず大事だと思っております。で、開発でありますとか導入の専門的なところは民間のノウハウ知識で進めていただくものだろうと思っております。あと整備や運営の手法につきましては完全に民間で行っていただくのか、官民連携のコンセッション方式でやっていくのか、さまざまなものがあると思いますので、これは引き継いでですね、熟度を高め持って研究を進めていく必要があるというふうに思っております。以上でございます。まもなく3時ですけれども、都市計画局に対する質疑、あと2人でございますので、その後に休憩に入りたいと思います。よろしくお願いいたします。それでは山本委員、どうぞ。横委員、どうぞ。はい、
皆さん夢とロマンのある方ばかりで議論が進んでるんですけど、私も自動運転による新たな都市交通システムに関する調査をお伺いしたいと思います。この、調査については、今の京都市内の交通の混雑、これに対策をしていきたいということが答弁されていると思いますが、そもそも京都市のこの面積の中でね、限りあるそのスペースの中でどれだけのキャパをね受け入れられる余裕がこの京都にはあるのかっていう、そもそもの認識、どこまでもこれ混雑緩和を解消したら受け入れられるんだっていう認識では全然解決にはならんのではないかなというふうに感じました。また建設局では自動車のね、自転車の自転車政策もね進む中で、自転車の走行レーン、これが本当にちゃんと実用できてんのかっていうところでは、さまざまな意見が毎回意見されるわけですから、バスや自動車の路駐問題などね、今回提案されているのが、専用レーンを前提とすれば、それが今この京都市にとって本当に実現可能な内容であるのかでありますとか、あとは混雑解消してこれを1台あたり2人定員だとして、これが2人ですからね、これ何台この乗り物がこの市内をうじゃうじゃと走り回るのかですとかね、私そういうことやっぱりイメージするわけですね。都市計画局ですから、京都の景観街並み、これを歩いて楽しい街ということでね、歩く街京都の政策も進められてきたわけですね。そういうさまざまこれまで進められてきた政策からして、この整合性があるのか、いくら夢のある事業だといっても、これをこの都市部に京都市内に導入するということについては、素人が考えてもさまざま課題があるだろうなということが想定されます。で、今回このウェイファーラー社が提案しているこの案ですけれども、これはそもそも導入されているような都市世界で存在してますでしょうか。三島市長。はい、まだ開発途上でございますので、実際に導入されているところはございません。お手横委員。はい。でですね、この世界でも導入されたことがないことをですね、今京都市はこの調査費で、既存法体系との整合性、なども議論していくと。私そもそも既存法体系との整合性、こういうことを調査するのは国ではないかなと思ったんですけど、これが京都市がするというその理由は何ですか。三島市長。法体系と申しますのは、まず検討されてます、この研究されております仕組みの技術とか安全基準をしっかりと調査をしていくということが前提でございまして、それをどんな仕組みで動いて止まって安全が担保されるのかというだけではなくて、これが法体系の中でもどういう役割を果たしていかなきゃならんのかということも合わせて検討するということでございまして、机上の法律を研究するという意味合いではございません。山本陽子委員。はい、こういったシステムが、世界で導入されているところがまだない、またこういう、今言われたようなことを、京都市一自治体が検討して進めていく、この4ヶ月の調査の中で、それが本当に思考的なものであるか、冒険的なものであるかということが私は分かると思いました。で、この提案なんですけどね、運行速度は 50キロまで出せるということですが、こういうことはあまり無人の自動車ではなかなか市内では難しいなと思いますし、あと、専用通行帯、この後に、地下空間の活用ということも言われてますけども、これわざわざこの自動車のためにトンネル作るとかいうことは、これは考えられてますでしょうか。三島市と、そもそもこれは専用通行帯を走るということで比較をいただくならば、 LRT とお比べいただくのが一番近いかなというふうに思っております。今地下空間を走るというのは、ずっと地下道を走らせるという考えもあるんですが、交差点で止まらないとノンストップで行くところにメリットがありますので、これが定時の確保というようなことにつながると思います。新しい仕組みを作って交通渋滞を巻き起こすような政策が間違っておりますので、都市空間に過負担をかけないようなものでありながら、スムーズな移動でありますとか、大量の輸送を実現するということが大事だと思っております。で、もっと言いますと、京都市民だけではなくて多くの観光客をお越しになりますのが、
非常に需要も含めてですね、波がございます。で、大きな箱物を走らせますと時には空で走らせんなんということもあるわけですけれども、こういう小ぶりのものですと必要なところの時に大量走らせて、必要ない時については少ない台数を走らせると、こういうようなことも可能なんではないかなということで着目したものでございますので、これはいわゆる鉄道に変わるようなですね、公共交通網として考えているものであることでございますので、ご理解を賜りたいと思います。山本横院、はい、さまざまね、具体的にイメージしましても、まあ、課題がある中で、こういった、まあ、調査に先行してですね、平成26年に京都未来交通イノベーション研究機構というのが、まあ、設立されておったんですね。で、その後京都における自動運転技術の社会実装に向けた研究というのも、まあ、今年度予算がついているところで、そして今回調査ということで、挙げられているんですけども、まあ、世界でも例がないこと、また国において、まあ、都市部での実験というのがあまり聞かれない、山間地での、ね、実証実験は資料出てきましたけども、なかなか都市部で、することは課題があるので、ね、難しいと思います。こういったことを京都市が本当に未知の開拓をしていくために、これからどんどん予算を使って、ね、やっていくのかというところでは疑問があるところなんですね。今回は 100% 国費であると言っても、まあ、いつ実用化ができるか分かりません。そういったことに対して、これからも京都市独自の予算で進めていこうというお考えでしょうか。三品市長。はい、今回の国の予算をいただいておりますのも官民連携事業でございます。京都市だけで突っ走っていけるような事業でございません。官民でやっていくということ前提でございますので、今後私費が一切発生しないとは言いませんけれども、私費は抑え持ってですけれども、積極的都市の課題を解消していくという観点で、京都市が関わってまいりたいというふうに思っております。以上です。はい、京都市はですね、交通の総合戦略と、まあ、歩く町京都の総合戦略の中で、本当に先ほどもお話ありました周辺地域の交通課題というものがですね、しっかり実態把握をできていません。混雑状況についても、まあ、そうですけども、その周辺の地域の住民がどのような動きをして公共交通を利用するしたいと思っているのかとかね、そういうことさえ分かっていないのに、そういうところに調査もしていないのに、こういった、まあ、都市部での、開発進めていくというのはですね、まあ、市民の皆さんにとっては求められていることではないのかなというふうに思います。今求められていること、それもしっかり、それをしっかりしていただいて、まあ、地に足つけた、まあ、事業をしていっていただきたいと思います。はい、以上です。はい、次に森川委員どうぞ。はい、今山本議員おっしゃった山社にとっても私は大きな夢がある調査だなと思いますし、先ほど西村先生であるとかですね、まあ、西京区の先生方もいらっしゃるんですが、まあ、山本議員は夢というような言い方されましたが、やはり西京区については、まあ、悲痛な声ということもおそらく西村議員おっしゃったんじゃないかなと思います。確かにこれはですね、まあ専用通行帯を設けないといけない問題であるとか、いろんな問題がありますが、ぜひですね、せっかくは西京区ということを私は申し上げてますが、落差地域、まあ、実験というか、何か実証実験のようなものが必要であればですね、できる、まあ、土地ではないかなというふうにも思っております。おそらく住民はですね、まあ、過度な期待ということはまだまだ調査を待たないといけないですが、やはりその住民のご理解もされると思いますから、その点を視野に入れていただいてですね、ぜひですね、これ頑張ってやっていただきたいというふうに思います。であとですね、都市計画局さんのほか申し上げたいのはブロック塀なんですが、まあ、各局ブロック塀ということで、これはまあ他の先生方もおっしゃったと思うんですが、あまりこのブロック塀ばかりにですね注意がいってですね、本当にまあ地震が起きたからブロック塀だと、悲惨な事故が起きたからブロック塀ということですが、京都でもその後で台風ということがありましたから、何も建築物にはブロック塀だけではなくてですね、じゃあ施設内のポールはどうなのか、あるいは
子どもが遊ぶような遊具はどうなのか、駐輪場を囲む塀はどうかと、もう何かいたずらにこうブロック塀、ブロック塀ということだけはですね、まあ、避けていただくと。でそのためにも、あらゆる局で、局の中にそれぞれの所管のその建築物というものがあると思うんですが、私、確認したいのは、都市計画局さんにそういったその建築物の緊急度合いであるとか、まあ、建築基準法がに抵触する、しないというような実態把握にのためのですね、専門的な技術というか専門的な知識を持っておられるのは都市計画局さんやというふうな理解があるんですが、まあ、体制も含めて各局縦割りではなくて、その京都市の、いわゆる公共建築物に対してしっかりとこう現況を見ていただいて実態を把握するということは都市計画局さんで十分にされているのか、そのあたりを伺いたいと思いますが、いかがでしょうか。加藤公共建築物建築担当部長。はい、公共建築部でございます。まあ、今議員ご指摘の公共施設を適切に維持管理をするための方策でございますけれども、まあ、平成26年に、まあ、行財政局の方で公共施設マネジメント基本計画というものを定めております。それに基づきまして、まあ、建築物にとどまらず、まあ、公園ですとかその他交通施設などさまざまな公共施設の最適維持管理ということをテーマに取り組みを進めております。現在全庁的な取り組み組織といたしまして幹事会、まあ、部長級によります幹事会を設けております。まあ、施設所管局が中心となるわけですけれども、私ども公共建築部といたしましても技術的な観点からそれぞれの施設所管局に技術的支援をするという立場で参画しております。議員ご指摘の内容も踏まえまして各会議の場でしっかりと伝えていきたいと思っております。森川委員。まあ、これまでおおむねは建築物本体については適切に管理しているということがあったかと思いますが、繰り返しになりますが、そこに含まれない遊具、ポール、私が今取り上げたもの以外にも現地に行けば必ず分かることがあると思いますから、本当に現地に行っておられる方にもうブロックウェイブロックウェイばっかりその、ね、注意を払うということは大事ですけど、他にも視野を広げていただくようにぜひよろしくお願いしたいと思います。以上です。はい、以上で質疑の通告された方の発言を終了いたしました。これで都市計画局の審査を終わります。理事長ご苦労様でございました。次の建設局に対する審査は3時30分から始めますので、それまで暫時休憩をいたします。なお改めて再開の放送は流しませんので、皆さん、時間までに席にお戻りください。よろしくお願いします。